この人たちはいつもこの風船を使って BMW を作りましたが、最大のミスは3回で作ってしまったことです。風船を一つも割らずに安全に下ろす方法を考えないといけなくなったんです。もし一つでも割れたら全体が一気にパンと弾けてしまうかもしれないからです。そこでできるだけたくさんの人を集めて慎重に集中しながら車を下ろしていきました。でもあれだけ苦労したのについた稲はたったの2つでした。